皆さん、こんにちは。ぼっこです。今日は7月30日です。早いもので、今日で7月も終わりですね。皆さん、お元気でしたでしょうか？ところで、さっきネットで見たんですけど、スズメなどの鳥が絶滅危惧種並みに減っている。気温上昇などの影響かもしれないというニュースがありました。ちょっとこれを見て私はショックだったんですね。ということで、ぼっこラジオの本日のテーマは、地球温暖化を止めたい。I want to stop global warming です。このポッドキャストでは日本語を楽しく学びながら日本の文化や社会についても深く知ることができます。それでは行ってみましょう。最近夏が長くなった気がするんですよね。それって日本だけなんでしょうか？もしかしたら地球温暖化の影響かもしれませんよね。では、地球温暖化って何でしょうか？皆さんもご存知だとは思うんですけれども、地球温暖化、果たして私たちはそれを止めることができるのでしょうか？皆さんどうお考えですか？それではなぜ地球の気温が上がっているのでしょうか？大きな原因の一つは二酸化炭素というガスです。CO2 ですよね。このガスは車のエンジンや工場などから出ます。たくさんの二酸化炭素が空気の中にあると地球の熱が逃げにくくなってしまうんですね。その結果、地球がだんだん暖かくなる。これが地球温暖化の仕組みということなんですね。簡単なんですけれども、そういうところです。それでは地球温暖化によってどんな問題が起こるのでしょうか？例えば異常気象。日本では毎年水害が多く発生しています。台風が強くなったり、雨がたくさん降ったりしています。あとは海面上昇。海の水が増えて島が沈む可能性もあります。あとは、次に動植物への影響もありますよね。冒頭で、言ったスズメなどが減っているというのもこれに当たりますよね。これらの問題は世界中の人にとって大きな問題ですよね。それでは地球温暖化を止める方法はあるのでしょうか？皆さんも知っていることばかりになってしまうかもしれないんですけど、いくつかありますよね。一つ目にリサイクル。使い終わったものを捨てずにもう一度使う、ことです。日本ではペットボトルや紙などを分けて捨てることで、リサイクルして使っています。二つ目が電気の使い方を工夫する。節電と言いますけども、
例えば使ってない電気は、こまめに消したりとか、そういったことを心がけましょうということですよね。3つ目が、車ではなく、なるべく自転車や歩きで移動して、二酸化炭素を減らすという運動もあります。もちろんこの3つだけではないんですけれども、大きなところではこの3つがあるのかなと思っています。個人では小さなことですが、みんなが少しずつ努力すれば大きな変化になりますよね。地球温暖化はとても深刻な問題ですが、私たちにもできることがありますよね。日本では地球温暖化を止めるためにどんなことをしているのかお話ししますね。例えば太陽光発電。これは、家の屋根にソーラーパネルをつけて電気を、作って、自分の家の電気を使うというシステムですね。これは自然の力で電気を作るのでクリーンな方法です。次にエコバッグやマイボトルの使用。プラスチックの袋やペットボトルを減らすために、エコバッグやマイボトルを持ち歩く人が多くなっています。これは脱プラスチックの動きの一つでもありますね。もう一つ、クールビズというのがあります。夏にスーツを着ないで涼しい服装で働くこと。そうすることで、エアコンなどの使いすぎを防いで、電気代を節約しましょうと。電気代じゃないですね。電気の使いすぎを防ぎましょうという働きですね。このように政府だけでなく会社や個人も工夫しています。大切なのは知ることと行動することだと思うんですよね。日本ではもったいないという言葉があります。これは大切に使うという意味になります。この考え方は地球にも優しい考え方ですよね。このようにしていけたらなと思っております。今日のポッドキャストでは地球温暖化の意味とその影響、そして対策についてお話ししてみました。皆さんもぜひ身の回りのことから始めてみてくださいね。さて、ここでリスナーの皆さんへの質問です。皆さんの国では地球温暖化についてどんな取り組みがありますか？また、あなたが日常生活で気をつけていることはありますか？例えば、食べ物を無駄にしないようにしている。電気をこまめに消すようにしている。プラスチックを使わないようにしている。などなど、どんなことでも OK です。ぜひコメントやメッセージで教えてくださいね。日本語で書いてみるのも良い練習になると思いますよ。今日のエピソードは地球温暖化を止めたいについてお話ししてきました。最後まで聞いてくださりありがとうございます。それではまた次のぼっこラジオで会いましょう。ぼっこでした。